ていきたいと思います。で、考えを進めるためにはっていう、ちょっとじゃあ相手っていうところちょっと置いたとして、自分で結構いろいろワードできたじゃないですか。そこでじゃあどうやって進めるんだろうっていうところで、まあ、ちょっとやり方として、なぜそれで本当にっていうのを繰り返すかなんですけど、このレジュメの2ページと見てもらいたいですね。5ページっていうかその2枚目ですかね。ちょっと見ていただきたいんですけど、ちょっと読ませていただきますね。内なる言葉から考えを進めるためのロードマップというところですね。皆さんもぜひ2枚目を。なぜそれで本当にを掘り下げてみるんですね。今、内なる言葉って言ったのはど真ん中ですね。その下がなぜ考えるかなで、右側がそれでっていう考えが進む。で、左側が本当にっていうことでちょっと濁していくっていうやり方があるんですけども、じゃあちょっと1番、なぜ、今例えば1個できたとするじゃないですか。これを伝えたいんだっていう1個ができたとする。じゃあなぜそのように考えるのか、内なる言葉を浮かんだのかを自分自身に問いかけることで、思考を深めていきましょうと。で、物事を考える際、表面的な内容を考えてしまいがちですけれども、じゃあなぜこれを伝えたいんだっていうところを考えると、より抽象度が高く本質的な課題について考えることができるようになります。じゃあ今、私が伝えたいって今1個選んだとするじゃないですか。なぜそれを私が伝えたかったのかっていうところを、なぜなんだろうっていうところを考えてほしいですね。なぜ私がこれを伝えたいのか。そこはちょっと内省っていうところにちょっとつながってくると思うんですけども、